北京冬季五輪カーリング女子日本4-8スイス、17日、国家水泳センター。カーリング女子日本代表が準決勝進出を決めた。日本はスイスに敗れたが、韓国が負けたため、予選リーグ突破となった。ここから、切符は勝ち取ったのだから、あとは精一杯力を出し切って、駆け引きを楽しんでほしい。メダルを取らなきゃというプレッシャーを変に感じすぎないようにしてほしいが、石崎さんのことを思えばなかなかそうもいかないかもしれない。でも、まずはとにかく、挑戦者としてただただ、思い切りぶつかっていってもらえれば、最後に勝っても負けても、5人が笑顔で終われるよう願っている。ロコ・ソアーレは4年前と同様、チームスポーツを楽しむことにおいて、日本中に良い。お手本を見せてくれている。彼女たちのキャラクターやチャーミングさも相まって青少年に与える影響もその意義もとても大きいと感じている。引き続き応援していきたい。不利な先行で始まった日本は第1エンド E に1点を取らせ、第2 E に2点をゲット。さらに第3 E に1点を取らせ2から2とする理想的な序盤戦を展開。だが第4 E と第5 E にスキップ藤沢さつきのショットが乱れ、1点、2点と連続スティールを許し、2から5で前半を終えた。後半第7 E に2点を返し4から5と迫ったが、第9 E に3失点し突き放された。スウェーデン、韓国戦の結果を待っていた日本代表、ロコ・ソラーレは、約20分後に突破が決定した。テレビの取材エリアで涙した。吉田智奈美は、嘘でしょ?と絶叫。チーム全員で抱き合い、崩れ落ちた。第2エンドまでは悪くない内容でしたが、第3、第4でスチールされてから、一気に押し込まれた感じですね。スイスも前半そこまでショット良くなかったですが、後半はさすがという難しいショットを決めてきて、敗戦という感じ。やはり強いチームは最後までミスをしない。次もスイスですが、今日より、さらに集中力上げて臨んでくるでしょう。かなり厳しい試合になると思いますが、ここで勝てば、すべてチャラになるくらいの金星になると思うので、頑張ってほしいですね。藤沢は、正直、まだよくわからないです。ちょっと時間をください。チャンスを与えてもらえたのは、韓国に勝ったスウェーデンのおかげ。また4年前と一緒。成長していないなと思ったり、自分たちの試合をしっかり、泣いても笑っても2試合なので、まだ気持ちの整理はできていないですけど、頑張りますと、涙ながらに話し、鈴木優子は、今世紀最大のサプライズだと驚いている。本当に終わったと思っていたので、神様が与えてくれたチャンスだと思って、あと2試合は、チームの力を出し切って、私たちらしさ 120% でいきたいと話した。準決勝は、再び、スイスが相手ですね。世界ランクでは、スウェーデンの方が上だから、これは、案外、一番いい形になったのではないでしょうか。まずは、スイスとやって、決勝戦をスウェーデンと戦うか、はたまた、スイスに負けて、3位決定戦を英国とやるか、という感じになりそうだけど、あと2試合見てられるのも嬉しいし、ここまで来たら、色はどうでもメダルを取ってほしいと思う。興奮して期待しているファンの一人が言った。ビデオをご覧になっていただきありがとうございます。LIKE して下にコメントしてください。新しいビデオを見えるようにチャンネルを登録してね。誠にありがとうございます。